れ様です。じゃあ、こうかやな。あ、待って。なんかこのセッティング知ってるな。え、でもそんなことないな。お、メリークリスマス。相葉さん覚えていますか？ゲームマスターです。出た、やっぱな。なんかでもこれは初めてやけど、なんかこの一人ぼっちな感じなんか知ってるわと思ってんな。2019年ももうすぐ終わりますが、相葉さんをねぎらおうとこの部屋を用意しました。とりあえず何かお食べください。ささどうぞどうぞ。え、ほんまねぎら、いやまあな、2019年振り返ったらいろいろあったな楽しいこと。ちょっと椅子低くしよう。あクリスマス感じよう。私はサンタで行くじゃん。どっちこっちまだいる。ダブルサンタ的な。あーかわいい。これ2つ用意してくれたんでね。すごいな。ピザ切れてへんやんこれ。行ってみようかこれ。いただきます。あ、でも薄くて食べやすい。大ピンチです。噛みついてる。ちょっと噛みついてるやないのこれ。やば、ん？食べましたね、食べましたね、相葉さん。残念です。少しは成長して物事を疑うということを覚えたと思いましたが、ダメみたいですね。いや、そんなん、それ毒入ってたらそれ大変やけど、入ってへんし。簡単に言いましょう、閉じ込みました。また今日も指令をこなすまで出れませんのでご覚悟ください。もうええって閉じ込みシリーズに。クリスマスぐらい美味しくしようよ、楽しくねえ。だって割とあるよ、いっぱい食べよう。ん？そして指令を始める前に事務所さんから聞いたんですが、あなた最近プライベートでちょっとしたミスをしましたよね。思い当たるものありますよね。白状してください。でもどのミスだろう。どのミスかな。韓国行った時に部屋こうチーンってこうさ、自分の部屋について12時半ぐらいなんだけど、エレベーターチーンってついて左に行ったら自分の部屋だったの。だから鍵開かなくて、もうでもなんか気のせいかなと思ってガチャガチャってやったけど、やっぱ開かなくて、もう一回鍵かざしたらやっぱ開かなくて、パッて見たら部屋番号違ったの。いや、あるよね。わかるかな。へえ、そうなんですね、初めて聞きました。いや、ちょっと待って。いや、ほんま、でもその人は多分びっくりしたよな、部屋におった人はな。何がガチャガチャってきっと思った。ほんとごめんなさい。はい、ということで何度も言いますが、疑うということを覚えてください。いや、人疑い始めたらそんなもん面白くないよ。信じていこうよ。ということで、もうご存知だと思いますが、ここから脱出したければこれからこのモニターに表示される指令に答えていかないといけません。さあ、挑戦しますか、しませんか。別にやらないならやらないでいいですけど、挑戦しないなら用意した料理の実費、スタッフの稼働費を相葉さんのお給料から引かせていただきます。ざっと見積もって4億ぐらいです。嘘つけ。さあどうします、挑戦します。4億も持ってないわ。やめてよ、挑戦するよ。出てやる。また挑戦を了承しました。あ、ちょっと待って、指令行く前にさ、こっち美味しそうなの、これ美味しそうだからちょっと食べさせて。これ指令どうぞ。滑らない話お願いします。ねえ待ってよ、ちょっと、滑らない話もう割としてきたって。いや、滑ってるか。ちょっと待って、滑らない話、待ってよ、滑らない話、私一番苦手やって、そのジャンル。滑るんだって、滑らない話。私割とモーニングコールを人に頼むんですけど、まあ、それは関係ないけど、お母さんにね、母に電話したのよ最近。
で最近気づいたことがあって、ふとなんだろう、ずっとスルーして聞いてたんだけど、よくよく聞いてみたら、うちの母ポッピンパーティーさんのことを絶対ポッピンパーティーっていうの。どうやあんたポッピンパーティーのあゆみちゃんが出てたな、ラウクレにあやさちゃんとって絶対言うねん。ポッピンパーティーって絶対ポッピンパーティーとは言わへんねんな、ポッピンパーティーっていう。うちのおかんどうですか。やったおかん普通に言ってポッピンパーティーって、めっちゃウケる。滑りませんね。では次の試合に行きましょう。絶対思ってへんそんなこと。大好評のモノマネシリーズお願いします。もうええてやめて、モノマネシリーズ心臓痛いから。え、もしもの一言シリーズ3連発。今から出てくるお題に即興モノマネの一言で3連続で答えてください。それぞれに OK が出たら達成です。はい。もしも伊藤彩紗がアイバイナに冷たかったら、私彩紗、アイナ人生あ全然上がんな。いやもうほんまどやされるで彩紗に。え、もう何、ほんで何なんだろうこれ。びっくりするアントニオ猪木、びっくりするアントニオ猪木なあ分からん分からん分からん、そんなアントニオ猪木さんびっくりするとき割とえピンポン、うん、怖い怖い怖い。次ペリー出国します。どういうことやねんこれ、ほんまにやめてねえ。本当にこれを見て誰が喜ぶの。ペリーは喜ぶ。素晴らしいですね、クオリティが上がってる気がします。絶対嘘。次は画面に表示されるテキストを完璧に読み上げてください。お、何、画面外の椅子に置いてあるコミックス本を手に取ってください。こちらババーン、こちらの舞台少女歌劇レビュースターライトザライブシャープ2トランジション月刊が好評発売中です。舞台では描かれなかったオリジナルシーンもあるんですよ。ぜひお近くの書店や専門店でゲットしてください。詳しくは月部特設ページをチェックしてくださいね。あ、こちら月刊ですね。どっちが月刊ですか。両方月刊ですか。あ、こっちが月刊ですよ。ほら月刊。あーやばい、みんなのセーランのみんなの表情もね細かく描かれております。最高ですね。惚れ惚れするような告知でした。では次が最後の指令です。この指令をクリアした後に今月行っていた響きスタイルクリスマスプレゼント企画の詳細をお知らせすることで部屋を出られるようになります。え、ちょっと待って、もう出られるようになるの。今回結構優しめやな。え、なんか言ってたの、ちょっと優しめありがとうございます。ちょっとじゃあ行く前にもうちょっと食べとこうかな。あ、これ私の好きな生春巻きやん。うーん、ピザおいしいですね。だってこれケーキもあるからね。うーん、この甘いの食べた後にポテトチップスがもう最高すぎる。何この幸せな企画だったら、もうずっと閉じ込められてもいい。ここだらやばい、でもそんなこと言ってる場合じゃないな。え、出た。ではクリスマスの告白をテーマに高校生の幼馴染の2人のエチュードをお願いします。相葉さんの理想の告白を形にしてください。クリスマスの告白、クリスマスの告白理想やろ。理想、私幼馴染スタート。あ、もうクリスマスになってしまったな。そやな、お前クリスマス何してんの。もうクリスマス何してんのって、もう今日やん。え、言うて今一緒におるけどな。そやな、じゃあなんかクリスマス楽しいことでもする。いやいや、あんたそんなん言うてるけどさ、なんかクリスマスいいの。なんかほら気になってる子とかおるんじゃん。いやまあおるって言ったら嘘になるけどな。まあおるっちゃおる。まあちょっととりあえずこれ、あ、シャンパンや。俺ちょっととりあえず今日は飲みたい気分やから飲むわ。
わあやっぱうまいな。ちょ待って、酒の弱いやん。そんなシャンパン一気飲みして大丈夫なの？え、いやー、なかった。あーちょっとやっぱクリスマスやけどな、もうちょっと俺思うわ。あなやっぱな、俺はなお前と過ごせてよかったクリスマス。俺お前のこと好きやわ。はい、ということでどうでしょうか、私の理想の告白。なあほんまに、ほんまに理想の告白できてた、ほんまか。これは理想か、今の酔っ払った勢いで言ってるし、なんやったらこの人も記憶ないんちゃうみたいな感じでしたけども、はいはい、ということで可愛らしいですね、素晴らしいエチュードありがとうございます。でも高校生設定ですからね。あー忘れてた、ほらなんやったな、高校生やったわ、忘れてた。高校生は飲酒したらあかんよ。あーやってしまった、飲酒はダメです、はい飲酒はダメですよ皆さん。今のセッティングはもうちゃうよ、もう大学生とかも社会人にしよう。もうほんまに高校生はあれよ、アルコールのないシャンパンでも酔うんよ、そういうこと。酔ったふりですこの子。この子今、この子酔ったふりしました、この子、この子ね今酔ったふりしちゃう。そうしないと告白できなかったピュアボーイなのよ。そうそう、酔っ払ったふりして、じゃあ分かった、続き作るわ。待って、でもこれアルコール入ってへんやん、なんで酔ってるん。アルコール入ってへんから酔うわけないやん。あ、せやったらバレてもうた。あ、俺全然酔ってへんけど、酔った勢いじゃないと言えない告白なんてまあダサいよな。俺お前のこと好きやわ、どうや。これで無事に高校生だったけど飲んでなかったっていうことが証明されましたね。はい、ということで最後に今度は先ほどと逆の椅子の上にあるプレゼントらしきものを取り出して次の文言を読み上げてください。え、取り出すの、え、なにこれ、ゲームマスター、ゲームマスター、これ、え、私にクリスマスプレゼント？なあ、私スイッチ持ってる、 iPad も買っちゃった。あ、でも Amazon はいっぱいいっぱいガチャできる、やったー。え、これ私にプレゼントくれんの？でもスイッチだから持ってんねんって、ゲームマスター。私今絶賛やってるよ。いや、これえ、何これ、あ、え、何？なんと響きスタイルクリスマスプレゼント企画では応募条件を満たした方の中から抽選で Amazon ギフト券5000円分を3名、 Amazon ギフト券1万円分を2名、 Apple の iPad を1名、 Nintendo Switch を1名様にそれぞれプレゼントしちゃいます。あ、私にじゃなかった。私じゃないんかい。やばい、すごい。はい、ということで応募方法は響きスタイルをチャンネル登録、この動画の配信と同時に Twitter の響きスタッフアカウントからつぶやかれているプレゼント企画対象ツイートをリツイート、引用リツイートも可でございます。12月1日から12月24日までの通常回の動画内で発表されたキーワードを組み合わせてハッシュタグとしてツイート。なるほど。応募期間は12月29日日曜日23時59分までです。Twitter のダイレクトメッセージで当選発表させていただきますので、ご応募の際はダイレクトメッセージを受け取れる設定にしておいてくださいね。今回が12月24日配信会です。え、イブやん、チョッパーの誕生日。え、そうなん。え、じゃあ私はクリスマスイブに今これが配信されてんの？なんでよ、ちょっとなんで、クリスマスやん。え、しかも私もらえるとか言ってちょっと恥ずかしかったし、まあでも
寂しくないよ、こういう相場もおるよ、みんな。24日皆さんいかがお過ごしでしょうか。ということで、じゃあ今回キーワード発表されて今までのやつをガッと組み合わせたらこれ応募できるということですからね皆さん。では気になる最後のキーワードはこちら、出てます、おそらく出てます。じゃあ最後の文字、これを入力してください。はい、これまでのキーワードと組み合わせてぜひぜひ応募してください。皆さんのご応募お待ちしております。本物やこれ、ほんまに。お疲れ様でした。ここからの脱出を許可します。鍵を開けたのでどうぞお帰りください。ありがとうございます。でも私残したくないからもうちょっといるわ。鍵、あ確かに開いたのか。いっぱい触っとこう。でもさ、また閉じ込め、いやもうちょ待って、久しぶりやったからさ、ま、結構あの閉じ込め企画って結構なんかすぐ、割とすぐやってきたから油断してたな。なんかこんなすぐ閉じ込め企画 やると思うかと。え、マジでな、これ作ってる人誰ってか、ゲームマスターマジで誰なん、ちょっとほんまに、ほんまにゲームマスター誰なん。あ、スターライトやん、めっちゃ後ろ。じゃあほんまに何なん、マジで。え、12月24日やで、分かってる、24日。私何してるかな、仕事、きっと誰かと仕事してる、仕事であれ、何してんのかな。あ、まあ美味しいもん食べれたしいいですけどね。でも閉じ込み企画は別の子にして、私じゃなくて別の子にして、良いお年を。